琴の葉姉妹の一口 AI ミステリー総集編やで。この動画はショート動画として公開している琴の葉姉妹の一口 AI ミステリーを5問分まとめた総集編です。出題編が終わると続けて解決編が始まりますので、ゆっくり考えたいという方は各自で一時停止をお願いします。AI が考えた問題やからまっとうなミステリーは期待せんで、肩の力を抜いて視聴してな。階段の音が2度鳴る部屋。アパート下月荘の管理人瀬戸が行方不明になった。火曜日の朝、住人の朝霧は奇妙な光景を目撃した。いつも4階の手すりに止まっているカラスがなぜか階段を歩いて降りていく。火曜日だけは飛べないんだと独り言のようにつぶやきながら、瀬戸の部屋は3階の301号室。しかし部屋に入った警察は首をかしげた。この建物、外から見ると4階建てなのに中は3階までしかない。確かに外観は4階建て、窓も4段ある。だが内部の階段は3階で行き止まりだ。住人たちの証言も奇妙だった。2階の薬師は昨夜11時、瀬戸さんが階段を上がる音を2回聞いたという。1階の宮司は瀬戸さんの部屋にあった壊れた体重計が今朝は4階の窓際に置かれていたと証言。さらに調べると、瀬戸は味のしない飴を大量に買い込んでいた。レシートには緊急用とメモ書きが。その飴の包み紙がなぜか存在しない4階の廊下に散らばっていた。問題。地図にない部屋が存在するのはどこ？ AI が作り出した謎は人間が解けるものになっているのか。ぜひ挑戦してみてください。当たり前みたいにカラスが喋っとるな。階段の音が2度鳴る部屋。階段の音が2回。これが最大のヒントでした。瀬戸は階段を2回上がったのではありません。同じ階段を2度通ったのです。実はこの建物3階と4階の間に 3.5 階とでも呼ぶべき中間階が存在する。通常の階段からはアクセスできないが、3階の天井にある点検口から入れる隠し階だ。火曜日だけ飛べないカラス。これは比喩であり、実際に飛べないわけではありません。火曜日は定期点検の日で、屋上への非常階段が施錠されます。カラスは仕方なく隠し階を通って降りてきたのです。瀬戸はこの隠し階の存在を知っていた。壊れた体重計は実は床の耐荷重を測るための道具。味のしない飴は隠し階の空気が薄いため口の渇きを防ぐためのものだった。瀬戸は隠し階で建物の違法改築の証拠を見つけ、それを隠そうとした何者かに閉じ込められました。地図にない部屋は3階の天井と4階の床の間、わずか 1.2 メートルの空間に存在していたのです。瀬戸は無事に救出されたんかな？みんなはこの AI が作り出した謎を解き明かすことができたかな？口の渇きを防ぐのが目的なら味があってもよかったんやないかな。次回予告。名前のない駅で起きた時間が巻き戻る夜。解ける鍵が開けようとしたのは過去への扉だった。次回、逆回転する時計の告白。逆さまの時計が刻む真実。あなたは受け止められますか？逆回転する時計の告白。深夜2時、名前のない駅で男が倒れているのが発見された。第一発見者の駅員八角は異様な光景を目撃した。ホ
ホームの時計が逆回転していた。針は2時から1時へ、1時から12時へと戻っていく。男の腕時計も同じように逆回転していた。現場にいたのは3人。終電を逃した会社員、桐崎の証言。1時45分に男が何かを叫んでいた。清掃員の桐生の証言。2時ちょうどに男がホームで鍵を溶かしていた。駅の売店店員、楓の証言。1時30分、男が左右逆の鏡に向かって何か話していた。奇妙なことに救急車は音を立てずに到着した。叫ばない救急車と呼ばれる特殊車両。これは精神科専門の搬送車で患者を刺激しないよう無音で走るという。男のポケットからは形が歪んで溶けかけた鍵が見つかった。そして駅の防犯カメラを確認すると奇妙な事実が判明する。映像には男の姿が映っていない。いや、正確には左右が逆に映っているため誰も気づかなかったのだ。問題。なぜ時計は逆回転していた？ AI が作り出した謎は人間が解けるものになっているのか。ぜひ挑戦してみてください。映像が左右逆に映ってても存在には気づけると思うけどな。逆回転する時計の告白。時計の逆回転。これは物理的な現象ではありません。心理的な時間の巻き戻しを表していました。男は統合失調症の急性期にあり、時間が逆行するという妄想にとらわれていた。左右逆の鏡は駅に設置された防犯用の反転ミラー。男はこれを世界が反転した証拠と思い込んだ。重要なのは証言の矛盾です。桐崎は1時45分に叫んでいたと言いましたが、桐生は2時に鍵を溶かしていたと証言していました。時系列が合いません。実は3人とも男の症状に巻き込まれ、時間感覚が狂っていたのです。解ける鍵の正体は男が持っていた病院の保護室の鍵。高熱を出した男の手の中でプラスチック製の持ち手部分が変形していた。男は病院から脱走し、時間を戻せば病気になる前に戻れると信じて、名前のない駅で助けを求めていた。叫ばない救急車は男の主治医が手配したもの。時計の逆回転は男の時間を戻したいという切実な願いの投影だったのです。異能力が病気として扱われる世界観なんかな。みんなはこの AI が作り出した謎を解き明かすことができたかな？プラスチック製の持ち手を溶かすほどの高熱ってことは、男の体温は100度を超えとったんかな？次回予告。時間のズレにとらわれた司書の終わらない朝。階段が一段消えるたび、世界は5分巻き戻る。次回、5分前の証人。この5分の違和感、あなたは気づけますか？ 5 分前の証人。図書館司書の美咲は、毎朝同じ違和感を覚えていた。職員通用口から3階の事務室まで階段は必ず47段。しかし、今朝は46段しかない。また段数が変わってる。美咲がつぶやくと、警備員の戸川が振り返った。何を言ってるんだ。この階段は開館以来ずっと46段だよ。美咲は自分の記憶ノートを開いた。そこには47段という文字と昨日の日付が記されている。しかし戸川は首を横に振る。君がそのノートを書き始めたのは今朝からだろう。1階のロビーには
透明なアクリル製の郵便受けが設置されていた。中は空っぽだが、美咲には配達員が毎朝手紙を入れる姿が見える。その手紙は入れた瞬間に消えてしまうのだ。昼休み、美咲は向かいのレストランで定食を注文した。運ばれてきた料理を口に運ぶが、全く味がしない。すみません、これ味付けを忘れていませんか？お客様、その料理はまだ作っていません。シェフの金子が厨房から顔を出した。注文を受けたのはちょうど5分前です。美咲の腕時計は12時35分を指していた。しかし、壁の時計は12時30分。レストランの全員が今が12時30分だと主張する。図書館に戻ると、事務室の同僚たちが不思議そうに彼女を見つめた。美咲さん、今日は休みじゃなかったの？出勤簿によると、あなたは今日来ていないことになってるよ。問題。美咲だけが異なる5分前の記憶を持っているのはなぜ？ AI が作り出した謎は人間が解けるものになっているのか。ぜひ挑戦してみてください。大掛かりなドッキリ企画の可能性がまだ残されとるで。5分前の証人。謎の核心は図書館の階段の段数にありました。この図書館には通常の階段とは別に職員だけが使える特殊な階段が存在していたのです。その階段は5分ごとに1段ずつ消失する構造になっている。47段から始まり、46段、45段と減っていく。そして0段になった瞬間、建物全体の時間が5分前にリセットされる仕組みだった。これは図書館に保管されている禁書を守るための時間的セキュリティシステムでした。もし誰かが禁書を持ち出そうとしても、5分以内に階段が消失し、すべてがなかったことになります。美咲が他の人と異なる記憶を持っているのは、彼女だけが時間の境界線上にいたからだ。階段が0段になる瞬間、彼女は階段の途中にいた。完全にリセットされず、前の時間軸の記憶を保持したまま、新しい時間軸に移行してしまった。透明な郵便受けに見える消える手紙は、前の時間軸から送られてきたメッセージ。レストランの味のない料理は、まだ作られていない5分後の料理を先取りして食べていたため、すべては時間のループに巻き込まれた者だけが経験する5分間のズレでした。美咲は今、永遠の5分前を生きているのです。職員の安全衛生にはもっと気を配るべきやないかな。みんなはこの AI が作り出した謎を解き明かすことができたかな。美咲が無事にループから抜け出せたことを祈るで。次回予告。ハンコ一つで始まる世界で最も合法的な侵略。火曜日だけ色を見る猫が本当に見ていたものとは？次回、侵略者の履歴書。侵略者を名乗る隣人たち、あなたは受け入れられますか？侵略者の履歴書。市役所の戸籍課で働く石渡は奇妙な転入届を受け取った。申請者の名前は高月。住所欄には地球外と記載されている。すみません。前の住所は正確にお書きください。石渡が指摘すると、高月は真顔で答えた。正確に書きました。昨日まで火星にいたんです。同じ頃、駅前にある24時間営業のクリニックで異変が起きていた。看護師の森島は困惑していた。先生、また、診療時間の表示が消えてます。院長の黒田は首を振る。
もう時間なんて関係ない。患者が来たら見るだけだ。その病院の待合室に一匹の三毛猫がいた。火曜日になると、この猫だけが待合室の壁の色を正確に認識できる。他の曜日は白黒にしか見えないのに。市役所の2階には順序が逆の部屋と呼ばれる会議室があった。この部屋では結論から話し始めて原因に遡る。今日の議題は新住民の受け入れについて。結論として彼らを拒否することはできません。総務課長の山口が切り出した。なぜならすでに3000人が転入届を提出済みだからです。石渡は気づいた。高槻の転入届の職業欄に侵略者と堂々と書かれている。しかし、ハンコは正式に押され、書類は完璧だった。高槻さん。職業欄の記載ですが。はい、正直に書きました。地球侵略が私の仕事です。高槻は市役所の就労証明書まで持参していた。発行者は銀河連邦労働局。問題。宇宙からの侵略者が正式な手続きを踏んでいるのはなぜ？ AI が作り出した謎は人間が解けるものになっているのか。ぜひ挑戦してみてください。ここまで堂々としとるなら普通に移住者ってことでええんやないかな。侵略者の履歴書。真相は地球の官僚制度の抜け穴にありました。宇宙からの侵略者たちは武力ではなく行政手続きによる侵略を選びました。地球の法律には地球外からの転入を拒否する条項が存在しません。必要書類さえ揃えれば誰でも住民になれます。24時間営業になった病院はすでに侵略者たちの診療を始めていた。地球人と体内時計が異なる彼らに合わせて営業時間という概念を撤廃したのだ。火曜日だけ色が見える猫の正体は侵略者たちが連れてきた検査動物でした。火曜日の電磁波だけが彼らの母星と同じ周波数になります。その日だけ猫は故郷と同じように世界を見ることができるのです。順序が逆の部屋で会議が逆から進行したのは侵略者たちの思考パターンに合わせた結果だった。彼らは未来から過去へと思考する。だから、すでに起きた侵略からこれから行う手続きへと話を進める。最も巧妙だったのは職業欄に侵略者と正直に記載したことだ。地球の法律では職業による差別は禁止されている。侵略者という職業を理由に転入を拒否すれば、それは違法行為になります。高槻たちは完全に合法的に、そして平和的に地球市民となった。武器は一切使わず、ただ真面目に書類を書き、ハンコを押し、税金を納める。史上最も礼儀正しい侵略でした。こんなに平和的な侵略があるんやな。みんなはこの AI が作り出した謎を解き明かすことができたかな。宇宙語の翻訳ミスで本当の職業は親善大使やったんやないかな。次回予告。二つの影を持つ生徒が問いかける存在の証明。写真の人数と記憶の人数、正しいのはどちらだったのか。次回、記憶違いの証明写真。集合写真を見返すとき、あなたは全員の名前を思い出せますか？記憶違いの証明写真。写真館を営む藤沢は不可解な現象に悩まされていた。先週撮影した卒業アルバムの集合写真、クラス全員が3年2組は35人だったと主張する。しかし、
写真には36人写っている。この最後列の端の子、誰だかわかりません。担任の西村が困惑する。影が2つある奇妙な男子生徒。一つは右に、もう一つは左に伸びている。その生徒、葉山は実在していた。みんな、僕のことを覚えてないんですね。でも、ほら、彼が取り出した生徒手帳には、クラスメイト全員のサインがあった。理科室は、重力が半分の教室として知られていた。ここでは、物が通常の半分の速度で落下する。葉山は、そこで奇妙な実験を見せた。この教室でだけ、みんなの記憶が正常になるんです。彼がペンを落とすと、ゆっくりと落下する間、クラスメイトたちの表情が変わった。あ、葉山くん。なんで忘れてたんだろう。しかし、ペンが床についた瞬間、再び困惑の表情に戻る。駅の改札には名前のない切符が落ちていた。行き先は記憶駅。日付は3年前の今日。藤沢はその切符を拾い上げ気づいた。これは卒業アルバムの撮影日だ。実はあの日の写真は2回撮り直したんです。1回目は35人で撮影しました。でも、なぜか全員が36人いたはずと言い出して、藤沢は古いネガを確認した。確かに1回目は35人。そして2回目の撮影で葉山が加わり36人になっている。問題。クラス全員の記憶が食い違っているのはなぜ？ AI が作り出した謎は人間が解けるものになっているのか。ぜひ挑戦してみてください。葉山は AI ミステリーでよくいる記憶操作系能力者なんかな。記憶違いの証明写真。真相は葉山自身が作り出した記憶の歪みにありました。3年前の撮影日、葉山は確かに転校してきた36人目の生徒でした。しかし、撮影直前、彼は重大な選択を迫られました。別の学校から戻ってきてほしいという連絡があったのです。悩んだ末、葉山は両方の記憶を残すという特殊な方法を選んだ。重力が半分の教室で発見した現象を利用したのだ。あの教室では物理法則が歪むだけでなく、認識そのものが不安定になる。撮影の瞬間、葉山は教室で観測者として存在しました。写真には写るが、クラスメイトの記憶には定着しない状態を作り出したのです。これが影が2つある理由でした。一つは現実の影、もう一つはいなかった世界線の影。生徒手帳のサインは重力が半分の教室で集めたものだった。あの空間でだけ全員が彼の存在を認識できる。しかし教室を出るとその記憶は35人だったという認識に上書きされる。名前のない切符の記憶駅は葉山が作った比喩でした。行き先が決まらない切符のように彼の存在も宙に浮いています。35人のクラスも36人のクラスもどちらも本当。ただ観測する瞬間によってどちらが現実として認識されるかが変わるだけ。写真という記録だけが両方の真実を同時に証明していました。葉山、やりたい放題やな。みんなはこの AI が作り出した謎を解き明かすことができたかな。写真撮影の時期が安定しないのも葉山の仕業なんかな。次回予告。AI が作り出した完璧すぎる密室の罠。ループする深夜2時47分、4人の客がその存在を問われる。
次回、完全自動コンビニの密室。深夜のコンビニで出会う人々を、あなたは本物だと証明できますか？